しよう。誰も知らない学校の祠。私が高校生だった時の話です。私はスポーツ強豪校として有名だった私立のとある高校に通っていました。毎日厳しい練習が行われており、中でも野球、バレーはスポーツ特待生がほとんどで、県外から入学してくる生徒も多くいました。私はバレー部に所属していたのですが、1年目の夏、練習試合で足を怪我してしまい入院することになりました。お見舞いに来てくれた部員に聞くと、同じ時期に野球部や空手部など他の部活生の怪我も相次いでいるとのことでした。高校生のスポーツに怪我はつきものではあるのですが、特待生で入部したような強化選手が今後選手として戻れないほどの致命的な怪我が続いていました。私自身もその後試合に出れる状態には戻れず、引退するまでマネージャーとして部員をサポートすることとなりました。手術も終えて退院し、学校に復帰したある日の昼休みに監督から呼ばれました。体育教官室かと思っていたのですが、校長室へ来るようにとのこと。そして誰にも言わずに来るようにとのこと。監督の言うことは絶対であり、理由を聞けるわけもなく、言われた時間に校長室へ向かうと、そこには数人の生徒がいました。共通していたのは、入学して部活に入り、その後大きな怪我をしたという点。私も含め、その場にいた生徒がすぐにお互いの共通点には気づいたと思います。そこにはそれぞれの部活の監督も揃っていました。そして校長先生の話が始まったのですが、そこで聞いた説明はこのような内容でした。学校としては生徒の安全を優先していきます。今後このようなことがないよう努めていきます。放課後ある場所に案内しますので、そこでお参りをしてもらいます。そこでは一つ注意点がありますが、それはその時にお伝えします。他言禁止とまでは言いませんが、今日行ってもらう場所のことやそこで行う注意点などを話すことはあまり好ましくありません。これまでの経験上、心にしまっておく方が良いと思います。ここで詳しくお話しできないことも察してもらえればと思います。このような内容の説明を受けたのですが、何度思い返してみても、結局核心となる部分の説明が欠けており、当時はぼんやりとしか理解できませんでした。その日の放課後、野球部の練習グラウンド近くに集合しました。校長室に呼ばれた生徒とその部活の監督です。校長先生はいませんでした。その中の野球部の監督が引率するような形で、私たちは野球のグラウンドの脇を進み、グラウンド横の大きな茂みへと入っていきました。グラウンドの周りには森のように木々が茂っていましたが、そこを何度も通ったからか、細い道のようなものができていました。そこを誰も喋らず、野球部の監督を先頭に前に進みます。数分進むと木も太くなり、何とも言えない圧迫感のある森の中にいました。ある木のそばを通ろうとした時に、野球部の監督が言いました。ここから数メートルで祠に着く。祠に着くまでの数メートルは、立って歩いてはいけない。ゆっくりで構わないから、這いつくばって進むこと。そう言って監督は自ら見本となるように進み出したのですが、それは匍匐前進でした。それを見て中腰で進むことすらダメなんだと思いました。その後一人ずつ真似するように這っていき、祠の前で立ち上がり、お参りが済むとまた元の位置まで同じように匍匐前進で這って戻りました。そして茂みを戻り、野球部のグラウンドは気に出たところで解散となりました。儀式のような、でも何か恐怖体験をしたということでもなく、なんとも不思議な気持ちでした。ただその時に両足首に鈍痛のようなものをすでに感じていたので、
それだけが気がかりでした。翌日、私の両足首からふくらはぎあたりにかけて激痛があり、かなり熱を持っていました。そのあまりの痛さに歩くこともできません。私は寮に住んでいたので、部員から監督に連絡してもらい、病院に連れて行ってもらいました。診察結果は、先日の手術との関連性はおそらくないとのことと、検査上の異常がないとのこと、経過観察をしていくこととなりました。翌日、激痛は少し引いていましたが、足が熱を持っているのは変わらず、再度病院へ行くと、膝に水が溜まっているとのことで、処置をしてもらいました。その後だいぶ楽になり安心していたのですが、足への違和感は数ヶ月続きました。私は高校を卒業した後に、なぜあの祠の前で立って歩いてはいけなかったのかという理由を知ります。そして、お参りした直後からしばらく足を悪くしていた理由もそこにあったのだと知ります。私たちが匍匐前進していた場所には大きな木がありました。その木の枝にロープをかけて、女性が自殺していたそうです。その女性がぶら下がっていたところを私たちは通っていたのです。もうその女性の姿はそこにはありませんが、立って歩けばその方の体に当たります。当たらないように下を通っていたのです。ぶら下がった足元よりもさらに下、そこを通るとなれば匍匐前進をすることになります。あの時私は足のリハビリ中で、歩き方もまだおぼつかなかったですし、痛みもあるため、やや体が起き上がった状態で進んでいました。私なりになるべく姿勢を低くして進んでいたつもりですが、おそらくその女性の足首やふくらはぎあたりに当たっていたんだと思います。お参りが終わって茂みから出てきた時、すでに足首に痛みがあったことを思い出すと、本当にゾッとしました。なぜその祠にお参りに行ったのか、その亡くなった女性は誰なのか、学校ではいつからこんな儀式のようなことをしているのか、他言禁止とまでは言いませんが、あまり話すことは好ましくないですよ、という校長先生の言葉の意味は何なのか、不明な点が多いのですが、20年以上経った今でも、ふと思い出してしまいます。ネオホラーラジオ。はい、ネオホラーラジオ、コウタです。ワタです。よろしくお願いします。お願いします。聞いていただいたのが、誰も知らない学校の祠という話です。はい。黒のボストンメガネさんという方からお送りいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。いや、ちょっとすごい体験というか。ほんまに、こんな気持ち悪い学校ある？しかもなんかスポーツ強豪校でさ。他にもなんかいろいろあるんちゃうかみたいな。これだけじゃなくて。そう。いや、ほんまにそれを感じさせるぐらいの気味悪さというか、うん、学校でこんなこと他に知ってる人おらんやろなっていうのもすぐわかるというか、うんうんうん、なんかさ、怪我でさ、うん、嫌な目に遭ってるのにさ、うん、さらにそっからもう一つ嫌な目に遭わなあかんみたいな感じやんか。リスクが結構高いやん。匍匐前進して首吊りがあった人に当たらへんように行くっていう、もし当たってしまったらこの投稿者さんみたいにその部分が悪くなるみたいな感じやんか、うん、なんでわざわざ学校の、しかも校長一番偉い人がさ、うん、こういうことをそういう怪我した子たちにさせんのっていう、あ、一番気持ち悪い、あ、分かる分かる、謎の部分な、うん、なんかその、まあ、体験されたことも、まあ、すごい気味悪い、うん、木にそういう女性がぶら下がってて、まあ、そこに触れるような形で歩いたから自分は足の方が痛みが出たりとかあったんじゃないかみたいな話だけど、うん、まあ、そういう気持ち悪さもそうなんやけど、うん、俺もこの話の気持ち悪さってそのやっぱどっかそういう話ってほんまってなっちゃう部分って絶対人間あると思うんだけど、うんうんうん、それをなんか一切疑ってない大人たちっていう、うんうんうん、その自分の生徒とかに対してもうこれはこうするんだって言ってそこのに連れてったり、これはこういうルールだからって言ってすごい真面目に支持してきてる大人っていうところもすごい気味悪い、うんうんうん、もう信用しきってるというかな、信じきってる、そうそうそう、それをもう過去に何度もだからそういうことがあったから、うんうんうん、もう最初は疑ってた先生たちも
もうこれは絶対そういうことなんだってもう信じきってもうやっちゃってるというか、うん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 、それを感じるからすごい気味が悪い、うん、なおかつ実際に起きてるしな。そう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 、それがな、なんかすっごい体験やなと思って。どんだけ強いのって思うような、その念というかさ、うん、その自殺しちゃった女の生徒なんかな、うん、そんな影響力がずっとあるみたいな感じやんか、長い間、うん、でも実際その祠の近くの木で首を吊ってたって女性も、うん、生徒かどうかまでははっきり分からへんってことだったから、まあ、確かにそうやな、うん、勝手に俺が生徒って解釈しちゃった部分はあるな今。だから本当に誰なんだっていうところも分からへんし、うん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 、で個人的にまあすごい気になるポイントとしては、うん、そのいくら茂みがあってまあその祠へ向かうための道があってみたいな感じだけど、うん、その絶対的にその木のところを立って通れへんっていう状況であれば、うん、まあなんとかしてまあその茂みをどうにかして取り除くなりなんなりして大回りできるようにすればいいわけやん、そこまでのことを生徒に指すならば。それを指さずにここは下を通るんだっていう話で進んでるやんか、うんうんうん、だからそのぶら下がってる女性に体が当たったりしたらダメだから下を通るんだってなんとなく聞いてるときは思っちゃうけど、うん、普通に考えたら別に大回りできるようにすればいいわけで、うんうんうん、それをここまで申請しきってる先生たち含め、うん、それをしないさせないってことは逆にこの人の下を通る必要があるんじゃないかなとか。あーなるほどな、うん、その祠に行くまでにそこを下を通らないといけない理由があって、うんうんうん、だから変にこうなんか刈り取ったりとかなんかせずに下を通れというのがずっと続いてるんじゃないかなと思うね。なんかその長年かけてやってきた経験値でそうなった可能性もあるくない？ああはいはいはい、回ったらいいんじゃないのかみたいな、今みたいなコウタの意見が出て、うん、一回そういう風にしてみました、うん、けどそれやったらあかんかったと、うん、でどういう風にしていったらいいのかっていうのにたどり着いた結果が下をその下を必ず北斗前寺に行かなあかんっていう、うん、なんかやっぱそこよな、下を絶対にくぐらなあかん何かはあったんじゃないのかな、うんうん、そうやな、それは間違いなく思うな。それが何かそのもしかするとぶら下がってる女性は、まあ、そういう形で亡くなったりするとさ、うんまあ、目とかは開いてたりするわけで、うんうん、何かその視界に入ったらダメだとかもあったりとか、うんうんうん、そういうのも考えれるのかなとも思うし、北斗前寺をすることによって上見えへんやん、うん、視界に入らへんようにしてるとかそういう風なとかも考えれるな。もしかすると過去にそういうのを感じちゃう子がいて、うん、大回りしていくような時に、うん、もうはっきり見えて、うんうん、もうなんか正常じゃもうその時にすら正常じゃいられへんくなったみたいな、うんうんうん、もあったかもしれへん。いやーにしてもやで、なんやこれっていう。で実際そのメールにも言ったら黙っとけって言われたから黙ってたと、うん、でも大人になってからもこんな話学生時代にあってさみたいな気軽に言えへん話としてお送りいただいてるけど、うんうん、もしかするとその学校に通ってたみたいな、うん、ちょっと学校名とかは分からへんけど、うん、そこの学校に通ってた方がもしこれを聞いてたら、え確かにあったあったみたいなことにはなるかもしれへんっていう、うんうんうん、だって普通やったら全く近づかへんような場所にある祠、なんであんなとこに祠あんのみたいな、ただ誰も何も知らない、うんってなるもんな、うん、その学校に帰ってる普通の一般生徒というか、うん、それを知らへん生徒はな、うん、ただその怪我をした子たちに、うん、そこにお参りさせるっていう流れやけど、うんうん、でもなんかその怪我をした原因の部分にはなんか関与したエピソードが盛り込まれてないやんか、うんうん、だからなんかきっかけはあれだろうなみたいなことを多分この投稿者さんも特には思い当たる節がないというか、うん、だから普通に練習試合で怪我しただけ、事前になんか学校のそのよくわからん敷地内でなんかしたとかも記憶にはなくて、うん、ただただ自分は練習試合で怪我しただけと思ってたらなんかそれに関連する人たちが集められてってなるから、うん、たまたまこの投稿者さんが何も思い当たるところがないっていう方で、うん、で俺らはその人から話を聞いてるけど、うん、もしかすると集められた何人かのうちの数人は、うん、思い当たる節があったり、あ俺確かになんかこの付近でなんかしたわみたいな、そういうエピソードを持っててもおかしくはないというか。ああ、なるほどな、うん、でそのあるなしに関わらず可能性があるやつを集めて全員同じ行為させてってことか。そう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 、うん、で実際その話し合わへんやんか、うんうんうん、怪我する前ってなんかしたとかも、うん、多分この会話誰にも言うなって言われてるから話し合わへんと思うから、うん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 、そうなるとあの場所でこういう遊びをしたらダメだよとか
あの場所には立ち入ったらダメだよっていう話も広がっていかへんくて、うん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 、で毎年そういう生徒が出てきちゃうみたいな、うんうんうん、止められへんし、止めようにもそれを話すとまたなんかさらにな被害が拡大してしまいそう、うん、だから他言禁止でみたいな、他言無用みたいな形で先生たちも言ってるっていう感じが、いやー何この話で、俺らが通ってた高校にもあったかもしれないという、まあ、可能性はゼロじゃない、ゼロじゃない、うん、ただコウタが呼ばれてへん時点でとは思うけど、ああ百葉箱とか燃やしたりするような生徒が出てきたら俺たちもなんかあったかもしれんけど、ああいやでもあったかもしれんよな、まあ、可能性はな全然、ああすごいよな、すごいわ、止められへんっていうのがな、そうそうそう、だからその感覚的にはさっき言った通り下を通らなあかん必要があったってことと、うん、この投稿者さんはそれには含まれへんけど、うん、怪我をしてる中の数人はあそこに無断で立ち入ってたような奴らやったってなると、なんかこう祠に行くっていうような手を取ってるけど、なんかその謝罪の姿みたいなのを見してるみたいな、うんうん、その首をつって亡くなってる女性にこの立ち入ったりなんやしてっていう、そのなんか謝罪の姿を見せに行ってるみたいな、うん、そういう感じなのかな、だから低い姿勢でとかも、うん、そういう感じに当てはまってくんのかなっていう感じかな。いや気持ち悪い話を送りいただいて、すごいわ、こんな秘密あったら教えてほしいもんな、なかなかないで、 こんな秘密いやほんまにある日な、同窓会とかで実は私よっきー怪我してたやんかみたいな、いやいや軽く話せへんってこんないやほんまにでもそれはすごいよな。ないんから、なんかあの時一緒にお参りに行った野球部の彼今の旦那ですみたいなちょっと温まるような話の付け加えてもいいぐらいのな、いやほんまにそれぐらい欲しいわ、こっちの方が秘密なんですけどねとか言ってバランス取りに来てほしい、そうバランス取りに来てほしい、いやーだるとか言わせたメールでほんまにすごいある、なんかこれぐらいのちょっと黙ってたけどみたいな秘密って、これぐらいの、これ大きすぎやろ、いやこれはさすがにでかい、これぐらいのっていうのはさすがにちょっと無理やから、うん、なんていうの、なんかちょっと今やから言っとこうかな的なやつとか、あ秘密、うん、別にこうたしててもええやんな、これどういうこと、視聴者さん、あはいはいはい、僕が知らへんような俺の秘密とかでもいい、すっごいこと言おうとしてるいやそんなすごくはないけど、あはいはいはい、みたいな、まあまあ一応言う、まああのやばそうやったらカットするわでこんな話終わってたらカットされたよなっていうことで、あそうそうそう、このここでエンディングを迎えてたら大幅カットがあったと思ってください、ああ言えへんこと言ったやなあいつと思ってくれたら、どうぞ、まあうん、最近ちょっと極端に動画投稿の頻度が減ってたような感じやん、ネオホララジオって、あその話、うんうんうん、はいはいはい、その理由がまあ実は俺にありましてっていうなコウタはもう分かりきってるので、ああはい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 、うん、まあ、ちょっと入院してたっていういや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 ってなってる多分今、それ入院ってなってたやろな、いやほんまにあんなゲラゲラ笑ってたやつ入院すんのっていう、そうだからもうみんなが一個前の怖い話の回を聞いてた頃には入院してる思ってる長く入院してたな、すごかったな、すぐ退院すると思って俺も、うん、俺も思ってた、うん、だからその言わんかったやんか、うんうん、別に、うん、まあなんか変に心配かけてもなみたいな、うん、まあ退院したタイミングぐらいで記念配信とかしたら、まあその時にまあちょっと入院してて期間空いちゃったんですよとか言おうかなとか思ってたけど、うん、いやずっと伸びて伸びてみたいな、そうそうそうちょっと延長でとかもさ、うん、入院期間の延長で配信も延長しますとか俺よう言わへんねマジでやばいや死ぬとかなるよな、そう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 、なるなる、うん、でも大丈夫って言われてもさ、俺も知らんわけ、うん、そうやな、どうなってんってあるから、本人じゃないもん、そうそうそう、本人じゃないから、うん、だからその変なこと言えへんしさ、うん、ちょっと今ちょっといろいろあってとか言ってめちゃくちゃ配信したけどな死んだチャンネルにならへんように繋いで繋いで繋いでなんとか繋いで繋いでちょろちょろ俺あの病室で聞いてたからめちゃくちゃ繋いで、もうやばかったマジで、3日に1回ぐらい配信してたから
めちゃくちゃ遅い時間からでも来てくれる人はすごい多くて、そうやな、もう嬉しいことに、ほんまにありがたかったな。 あの時のなんか配信やってくれるの嬉しいみたいなとかいうコメントとかは、うん、むちゃくちゃ励みになったよ な、うん、それこそ動画のコメントとかも見てるわけやん、うん、だからそのああいう時に来たコメントってやっぱちょっと染みるというか、だからなんか今もまだもしかしたら入院してるかもしれない的な感じでずっとコメント続けてほしいよないやでもほんまに場所とか言っていい、場所どこが悪かったとか、ああまあこんだけ元気ってことやから、その内臓がとかそういうとこではなくて、まあ、目がちょっとあまりよろしくない感じになって入院してたって感じですね。ほんまになんか入院って聞くとちょっとすげえ重めの病気とかも考えちゃうけど、うん、まあ、ちょっとそこではなく、まあ、目がっていう話だったから、うん、命に別状とか全然ない、でなくて、うん、で今あの眼帯しつつ伊達政宗スタイルで収録してるという、退院して次の日でこれですからね。いやほんまに動画上がらん理由とか含めてこれやったんかっていうのでね、ちょっと納得というか、うん、理解いただけたらいいなと思ってます。いや本当、うん、個人的にあの大丈夫ですかっていうよりも、わ帰ってきてよかったねっていうコメントの方がめっちゃ嬉しいです。あ確かに、その悲観されるよりも、あ確かに、その大丈夫ですかって変にならへんために、うん、退院してから言おうで、そう、配信とかで言おうかみたいな話をしてたから、うん、よかったですねみたいなとか、うん、まあ、何か思うことがあっても、まあ、そっちの方で言うてくれたら嬉しいなっていうのと、あとはまあ全く関係ないこの話、投稿者さんの話に対してのコメントとかはそういう感じで残してくれたらいいなと思ってます。いやーにしてもマジでこの残された一人いやめっちゃ頑張ってくれたって、もともと俺何もしてないわけやけども、いやもう仕事から帰ってきてちょっと時間あるしやるかっつっていやほんまにでも告知してよみたいな言われてたりもして、うん、うるせえと思ってやれる時にやるんだよっつってでやってて、でまああのちょっとでも俺も秘密あってワッターに、俺に話さないといけない、何めっちゃ重そうにするや、何すごい重い話なんやけど、まあ、ちょっとその配信でこう話してたことやねんけど、うん、あの一人で、まあ、配信してるやん、うん、そういう時ってさ普段から言ってる子、彼女欲しいわーとかも言うわけやん、うん、でそういうの言ってたりしていろいろあって、なんやかんやこういろいろあっていろいろあって、なんか配信中に彼女募集するって流れになってんな何やねん、そんな深刻にする話じゃないやん急にちょっとこれをお聞きの方とか言って地獄の時間が来たわけ。でもそんな考えられへんやん、普通にさ謎の顔も出してない YouTube やってるやつがさ、うん、彼女欲しいとか言ってよかったらその気になった方連絡くださいとか言ってもさ、うん、俺は一人も来おへんと思ったわけ、うんうんうん、そんな言っても一人も来ないですもんねみたいなこと言ったら、うん、もうコメントがその瞬間になんか3倍速ぐらいになってあのいや来るよ来るよみたいな、いやすげえ、そんなの1か0かじゃないよみたいな、もう5は来るよみたいな、いやめちゃくちゃ来ると思うみたいな、ブワーってきてもう乗せられて、これ思ってた感じと違うの、うん、その何いいコメントしか来おへんという、ああそうそうそう、でも俺もなんかえそうなんみたいな、うん、そんなやったらもう募集しちゃうみたいな、うんうんうん、いやそれでそうなるわ、もうビッグウェーブ来てるもしかして、うん、ってでもうコメントも、うん、おいおい1万人超え YouTuber だぜみたいな俺が言ってないで、コメントがコメントがチャットがそう言ってるからめっちゃおもろいやん、もう載せられて載せられてビッグウェーブ乗ってるわけこっちは、うん、ってことでこの配信を聞いてる方とか言って、うん、言ってたら条件は条件はとか言われるわけ、おお細かい感じになっていたな、そうそうそう、もうちょっとちゃんと募集する感じになって流れが、うんうんうん、で、まあ、自分が今年30やと、うん、で4つ上に兄がいるから、うん、4つ上ってなるとちょっと結構年上に感じちゃうんですよねみたいな話をしてて、うんうんうん、かといって33とかもちょっと上に感じるんで、うん、まあちょっと32までぐらいかなみたいな話をしてて、うん、で、まあ、別に遠距離でもいいですよみたいな、もうあとは何でもいいですよみたいな、ただ遠距離つっても月1回ぐらいはまあ会えたらいいかなみたいな、うんうん、言ってて、であと最後になんかちょっと冷やかしみたいな、ちょっとその顔が見たいとか、うんうんうん、1回遊んでみたいみたいな
そういう方はちょっとご遠慮いただけると嬉しいですみたいなこと言ってんな、うん、なら条件としては32歳以下、うん、月1回会える月1回以上、うん、月1回以上会える、そして遊びじゃなくて真面目に連絡くれる方、うん、もうこれぐらいしか出してないわけ。もう条件なんて。こう過剰書きみたいにしたらさ、ああめっちゃリアリティますな、これ。めっちゃます。でも全然厳しくないやん。間違いなく厳しくない。なんか合ってないようなルールというか。うんうん、で、じゃあそれでちょっとお願いしますっつって、うん、来週ぐらいにちょっと発表しますよ、みたいな、うん。結果言いますねって言って、配信も終わるわけ。うん、で、なんやかんやで、まあ、再生数も意外と再生されるわけやん、そういう配信って。うんうんうん、そして、それから数日経ちまして、うん、結果が出ましたと。お、来た連絡。うん、まあ、あの、条件に入った人の数にしようか、うんうんうん。条件外からも男性の方で、うん、俺も連絡しちゃおっかなみたいなとか人とかいっぱいおったから、おうおうおう、なんか冗談でな。おうおう、だからまあ、そういうのは入れずに、うん。ちゃんとした人だけ。その枠にはまった人。枠にはまった人。うん、条件に枠にはまったちゃんとした方からいただいたメールの件数。うん、なんと、うん、ゼロ。わーい、わーい、やば、わーい、何を根拠にいっぱい来るぞ。おい、誰や、誰や、誰や、おい、誰や、ゴー来るよとか言ったやつ。ほんまに。めちゃくちゃ来るよとか言ったやつ。おい、誰や、誰や、絶対許さへん。めちゃめちゃおもろいやん。やば。条件に当てはまる人の数、ゼロ。おい、ゼロ、やば。絶対。許さん、もうこれは。もう許さん。さすがに。いや、もう考えられへん。はぁ、ちょっと怖い。いやー、乗せられたわ。マジネットやん。1万人超え YouTuber やぞ。おい、どこがやねん。マジで何これ。ゼロ。まあ、そういうもんよ。ただな。うん。ちょっと俺思ってんのが。うん。生配信、ゲリラでやったやろ、ずっと。うん。今回のやつは、配信なわけよ。うん。1週間後。楽しみにしよう。もう無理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 。心折れた。情けのメールやん。だ、動画やったらもうちょい行くんじゃないかみたいな。無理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 。いい気使わんといてほしい。もうゼロ。枠内ゼロ。いやー、きつー。これちょっとやばいやん。マジ。恥かいたわ。みんなめちゃめちゃ笑ってるやろ、絶対。もう恥かいた。ちょっと本気で行こうかみたいな感じにしたらこれ。乗せられて、うん。じゃあ、ちょっと募集しちゃおっかなーとか言って、条件もなんか緩めの。もっとガチガチの設定つけとけばよかった。どうすんならな。身長145以下とか。ガチガチ。細身で色白。普段はメガネかけてる方がいいかなとか言って。もうそれぐらい言って、ゼロやったわーとか言いたかった。それやったらもうな、ゼロやろ。うん、でな、終われたもんな。そう。32歳以下。月1回会えたらいい。ゼロ。誰にも言えない秘密ができたんやけど。悲しさがすごいわ。こんなもんよ。YouTube やってる人聞いてるかもしれんけど、こんなもんよ。みんな。たまになんかアイドルとかと付き合ったりしてる YouTuber おるけど、もうあれは100万人とかの人たち。1万人こんなもんよ。じゃあ2万人でもう一回やろうか。2万人でもう一回やろうか。気に変えろよ。2万人でもう一回やろうか。あ、打ち合わせしたみたいになってるやん、こんなん。俺びっくりしたわ、今。やば。無理やったら3万。潰れた4。1万ずつで刻んでやっていく。5万、6万、7万でやっていくから。うん、いつか1来るかもしれない。そう。1来たらもうその人と会えば OK。そう。今登録した人、次回募集間に合います。いや、ほんまに、やばいから、もうワッターが入院してる間に、なんとか死んだチャンネルにならないよう、配信とかしようと思って頑張った結果、これが最終報告。事件起きてたなぁ。うん。ふざけマジで、悲しいわ。つら。どう思ってるよこれ聞いてる人たち。まあ、ごめんなさいとかあんま思ってないやろな。ほんまにな。笑ってんじゃん、絶対。ゼロかよって言って。次配信した人に、これを笑ってきたやつ全員ブロックしていくから。いや、もう半分ぐらい減るで。うん。めちゃめちゃ来ますよ、そんなのって言った人、もうすでにブロックされてる可能性あるからな。
いや、ほんまに、本当の恋愛リアリティショーをお見せできたんじゃないかな。いや、マジでリアルのリアルやんな、これ。リアルのリアル。これがリアル。集められたやつとかでやってるのは甘えやで。ゼロから初めてな、集めな。そうそうそう。集まらへんかってんけどな。そう。ごめん。ほんまにうるさい。ほんまにうるせえ。今のは。ほんまにうるさい。かマジで俺、あの病室4人部屋やったわけよ、うん。笑うことが許されへんやんか。うん、溜まってた分全部今出した。そう。涙出るぐらい笑ってるから。そんなもんよ。YouTube1 万人超えチャンネルのやつが。だから多分顔出したらとか言われるかもしれんけど、うん、出してもゼロよ。それぐらいの感じやから出さへんってだけで。そう。だからもう全員、もうあれやから、疑っていくから今後は。これはマジでな、コータほどメンタルが強い人じゃなかったらな、ちょっと あかんなってなっててもおかしくないよな。いや、ほんまに。こんな多くの人に一気に裏切られたってことやろ。そう。泣いちゃう。マジで。ほんまに。黙ったわ、さっき、あの、大丈夫ですかより、元気になってよかったですねってコメント、星言ってたけど、俺は大丈夫ですかが欲しい。本気で心配してなんならもう今からでも遅くない。いや、遅い遅い遅い。無理無理。あかんねん。同情はいらん。無理無理。ちょっと同情されるの好きじゃないから。かっこいいな、孤高の狼。そんなかっこいいこと言ってもさ、無駄なわけ。ゼロはゼロへ。ゼロはゼロ。これをね、なんか友達とかと話すときになんかネタにしてもらったらいいなと思います、うん、これ面白いもん。1万人ぐらいおる YouTube の人が配信で彼女募集したらゼロやったらしい。いや、ほんまに勝てもおもろいもんな。煽りに煽ってさ、こう行けますよって言ってくる割にゼロ何回っていうな。登録者1000人時に募集したステッカー応募依頼の方がめちゃくちゃ来たの。間違いない。1000でこんな来んねやって思ったもんな。ほんまに1万でゼロや。こんなもんよ、みんな。うん、だからあんまりね、人のこと載せるのよくないよって。ああ、まあそうやな、うん。これが実例としてな、うん、刻まれてしまってな、ネットに。ほんまに。自分が正しいとね、みんな多分思ってると思うんですよ。自分の感覚が。もっと疑ってほしい。うん。もっと低姿勢で、歩幅前進しながら前に進んでほしい。つなげてきた。祠にね、行って、あの人に彼女ができるようにと願ってくれたらいいなと思います。うん、もうこれは多分今後の YouTube 生活やっていく上で一生擦られるんやと思うけど。ね。擦ってきたやつ即ブロックで。いきたいとね、思います。まあでもめげずに頑張っていきたいなと思います。逆に、そういう感じの変な目で見てる人はおらんけど、純粋に面白いなと思った人が、こう1万人以上登録してくれたんやと思ったら、うんうんうん、それはそれでなんかすごく嬉しいというか、変なアイドル人気とかがあるわけじゃなく、うん、ちゃんと純粋にコンテンツとして面白いと思ってくれてるんだなっていうのはね、すごい感じたっていうのは、全体のうちの、まあ、ほんとわずかな部分なんですけど、感じだなと思います。残るすべて悲しみ。皆さんにもなんか嫌なことあったいなとほんまに思いますね。特にコメントしてきたお前。お前だお前。っていう感じで、ワッターが隠してた入院話と、俺がオープンにした誰にも相手にされなかった話。そういう感じで、なんか厄払いのために俺もなんかお参りにでも行こうかなと思います。あの、いい祠があったらこの投稿者さんに紹介してもらいたいと思います。いや、もう一つしか出てこない。というわけで、まあ、今回は以上かなと思います、ちょっと動画投稿の期間が空いちゃったんですけど、ワッターも無事退院しましたので、これからまた動画投稿頑張っていくのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。というわけで今回は以上です。ありがとうございました。ありがとうございました。